降車と歩行者が自由。すごい好きじゃん。
乗り換えのご案内いたします。快速久留米駅13時51分、6番乗り場。普通列車ハイヌ塚駅13時40分、6番乗り場。諫早方面長崎駅特急カップル93号は13時38分、6番乗り場。長崎線中丸神崎佐賀方面普通列車肥前山口行き13時44分、2番乗り場です。そしてお降りのお客様のお忘れ物、落とし物などご注意ください。自由席は4号車、5号車です。1号車はグリーン車と指定席、2号車は3号車。指定席です。自由席は4号車、5号車です。当列車、佐世保行き特急、九十九島緑95号です。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。
新鳥栖に停まります。ご乗車ありがとうございます。まもなく新鳥栖に着きます。降り口は左側です。開くドアと足元にご注意ください。乗り換えのご案内いたします。九州新幹線桜553号鹿児島中央駅14時9分新幹線本13番乗り場です。新鳥栖でお降りのお客様、お忘れ物を落とし物ないかご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は佐賀に停まります。
つきます。森口は左側です。開くドアの後のドアご注意ください。乗り換えのご案内いたします。小畑から西から通勤普通列車。西から次は14時38分。3番乗り場です。佐賀でお降りのお客様の忘れ物をいたしますのでご注意ください。13時47分発佐世保行き特急九十九島緑95号です。発車までもうしばらくお待ちください。まもなく発車いたします。発車の際、閉まるドアにご注意ください。次は肥前山口に停まります。
あ
ご乗車ありがとうございます。まもなく肥前山口に着きます。降り口は左側4番乗り場の到着です。到着の際、開くドアと足元にご注意ください。